どうも、ひろです。よろしくお願いします。はい、じゃあおなじみのお二人来ていただいてます。翔平さんとまひろさんです。今日もよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、前回もですね、なんかいろんなクイズとかをね、僕らやっていったんですけども、今回はですね、名盤漢字連想クイズでございます。なんだそれって感じですよね。うん、はい。はい、じゃあこれからルール説明をします。はい、これからある名盤を連想させる漢字を3つヒントとして出していきます。1個目と2個目っていうのはまあ、あ、ヒントだなっていう感じです。ただ3個目になるともうこれほぼ答えだなっていう感じの、あのヒントになるので、お二人には1個目2個目ぐらいで絶対分かってほしいという感じです。なるほど、はい。で、今までのクイズはこう相談形式でしたよね。あれだどうだこうだとかって話しましたけど、今回は相談なしでもうお二人の対決形式でやっていこうと思ってます、ね、よろしくお願いします。はい、分かりました。と言われてもいまいちこうポカンとなってしまうと思いますので、ちょっと例題2つ用意しましたので、ちょっとやっていこうと思います。はい、まあ、こんな感じで僕書いていくんですけども、はい、じゃあ例題1です。はい、西海岸、西の海岸ですね。はい、まあ、どこの海岸なんでしょうかね。はい、でヒント2、はい、宿、はい、ホテルですか。で3つ目のヒント、鷹です。ああ、もうここまで来たらという感じですよね。うん、はい、何ですか。イーグルスのホテルカリフォルニア。あ、そういう感じですね。はい、じゃもう一個言ってみましょう。はい、心です。はい、2個目のヒント、はい、天下で、最後扉です。はい、まあこれもね、はい、じゃあ真弘さん何でしたか。これドアーズのハートに火をつけて。そうですね、はい、あの砲台がね、ハートに火をつけてですからね。そうですね。とまあそんな感じでやっていきますので、視聴者の方もあとぜひ楽しんでいただければと思います。よろしくお願いします。では、いきますね。はい、最初のヒントです。はい、バン。2枚。あ、これで分かるんだったら別に言ってもいいけど。2枚さすがに分かんないですよね。じゃあ次行きましょうか。はい、めっちゃ書いてる。そうなんですよ。漢字がね、難しいんです。はい、では2個目のヒントです。はい。リンゴ。はい。はい、どうぞ。ホワイトアルバム。はい、正解です。よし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 。ビートルズのホワイトアルバムでした。2枚組ってこと、ね、そうですね。ちなみに今3個目のヒントは、まあ、白でしたね。これも分かりますよね。マジョさん1ポイント。全然分かんなかった。なるほどなるほど。じゃあ次いきますね。はい、はいはい、で最初のヒントです。はい、恐怖。はい、ダメ元で言ってもいいですか。はい、ですはい、スリラー。ああ、え、そうです。うわ、面白くないことした。ちなみにじゃあ次どんなヒント出すと思いますか。はい、あ、それを考えよう。あとなんだ、じゃあこのヒントが一番次でわかんじゃねって思う、もちろん思ってます。踊るとか。あ、そう、すごい。よし、踊るで考えてました。おお、はい、なるほど。あのミュージックビデオですね。と、うん、最後、まあこれでいける書で狼ですね。あの、あ、そっかそっかそっか、狼に狼マイケルが変身しちゃいますもんね。マイケル・ジャクソンのスリラーでした。はい、最初のヒントは、はい、剣、あれかなっていうのあるんだけどな。でもちょっとマジでアルバム名が1個あるけど、はい、さっきの学習してもうちょい遅い。じゃあテレビが分かってきましたね。はい、じゃあ次2個目のヒントです。はい、2個目。はい、あーもうなんか あれだな。はい、いや分かった気がする。分かります。じゃあ、うん、じゃあ一応まあ3個目いってみますか。はい、3個目のヒントは、はい、便器。あ、もうまさに会社のそうですね、あれですね。はい、入ってるわ。タイトル、お二人ともわかんないですか。あ、タイトルは多分わかります。はい、どうぞ。トトの聖なる剣。あ、そうですね。放題はそうですね。マキロさんもじゃあ、一問最初のヒントでも。そうですね、あんな書いてますね、どっかに。10秒メンバーでやりましたね。やりましたね、やりましたね。はいはい、剣で、あー、でもちょっとアルバムで弱いんで。はい、続きまして、最初のヒントです。はい。音。音。まあ、全部音だろって話なんですけどね。何もわからん。わかるわけなんですね。はい、日本語にするとすごく難しいものが結構あるんですよ。はい、じゃあ2個目のヒントです。はい、愛玩動物。あ、わかった。わかりました。愛玩、わかった。まあ、そうそう、言葉の意味が愛玩動物って何。あの、まあ、翔太さんわかったので、ね、はい、もう回答権者翔太さんとして。 いいんですか。します。愛玩動物、かわいいねっていう動物。お家で飼う動物のことなんて言いますか。あ、なるほど。そういうことですね。これもそれ、つなげるんですね。じゃあ、翔太さん、これどうぞ。はい、ペットサウンズですね。ですね、はい。一応、まあ、3個目のヒントは、あの、浜で考えてました。まあ、あ、愛玩動物って言わないですね。普通言わないですよ。今のところじゃ翔太さん3ポイント、マヒロさん1ポイントになります。はい、まだまだありますからね。はい、
きます。はい、で最初のヒントは、はい、三角。あー、これはいいですか、はい、どうぞ。ピンクフロイドの狂気。あー、そうですね。よろしくお願いします。あれね、よかったよかった。じゃあ逆に次どんなヒントくると思いますか。次虹とか。あ、そうですね、虹が書いてました僕は。じゃあ 3個目逆に何だと思います。3個目ピンクフロイドの桃とか。あ、そうです、はい、桃色って書いてましょうか。じゃあ続いての問題です。はい、最初のヒントは、はい、はい、白黒。お、2つ目のヒントです。2、はい、またでいきます。はい、どうぞ。ウィズ・ザ・ビートルズじゃないんだ。なるほど、そっちとも取れちゃいますね。それちょっとこれ悪問ですね、これ。すいません、これあのセンターだったら敗問なんですけどね。すいません、それもありえちゃいますね。そういうことじゃないよね。じゃあ次で確定しましょうか。はい、はい、で最後のヒントが、はい、女王。あ、はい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 、はい、あ、それか。だけど、あ、あれか、あ、なんか多分分かった。はい、はい、どうぞ。はい、あれか、普通にクイーンの2か。あ、そうですね。あ、そっか、はい、ホワイトサイド。そうです、なるほど。A 面がホワイトサイド、あのブライアン・メイが作ったのね。で、B 面がフレディの作ったブラックサイドの白黒と。きり、ジャケが白黒なのかと思ってました、うん、あ、まあ、ジャケット白黒なんですけどね、一応中身はね。あ、中身は。あ、そうだね。で、さっき、アクモって言ったのは、確かにウィズ・ザ・ビートルズも、そうですね、そうなっちゃう。セカンドアルバムで、ジャケット白黒ですよね。うん、まあ、情報があったら違うなって言ったんですよ。ちょっと悪問でした、すみません。はい、翔平さん4ポイント、和洋さん2ポイントです。いやいや、じゃあ次いきます。はい、はい、最初のヒントは、はい、仮面。おぉ、やっぱ1個目じゃ難しいですね。まあ、そうですね、仮面、そんな感じでしたね、全体的に。続きます。はい、はい、1個目のヒントです。はい、シング。あー、あれか、あれか、何ですか、何ですか。和洋さん頑張ってください。わかんないんですけど、あのね、名前がね、いや、曲の名前だと思うんですけど、あ、違うかな。いやちょっとマジでわかんないです。3、2、1。はい、じゃあもう一個ヒントいきますね。でも次でわかっちゃうでしょ。わかっちゃう。まあ、そうですね、うん、わかる。はい、で3つ目のヒントは、はい、鍵盤。うん、でもそれだ、あれかな。はい、和洋さんいいんですか、じゃあ。いや、もうわかんないです、多分。はい、どうぞ。ちょっと待って、シングが怪しいけど、タイトルがビリー・ジョエルのストレンジャーだと思う。あ、そうです、ストレンジャーです。仮面の絵があって、シングがわかんない。ベッドの上なんですね、あれね。あ、ベッドの上なんだ、はい、あれ、はい、で、まあ、鍵盤弾いてる人ってことで。和洋さん、曲名でよかったんです、さっきの。いや、そうなんだ、ね、ストレンジャーでよかったんですよ。口笛がもうずっと鳴ってたんですけど、頭ん中で。はい、では最初のヒントです。はい、二輪。おお、はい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 、はい、どうぞ。ザ・フーノの四重人格ではないですね、すいません。忍者わからんな。そうですね、じゃあ次いきますね。はい、はい、じゃあ2個目のヒントです。はい、紫。え、2個目が紫でしょ。あっ、はい、はい、どうぞ。分かっちゃった、分かっちゃった。メガさんいいですか、じゃあ。いやいやいや、全然分かんないです。あれだ、パープルレインだ。ああ、そうですね、バイク乗ってる。そうです、ジャケットでね、あのバイクに。あ、そうか、プリンスといえばもう紫ですね。でもパープルレインです。そうだそうだ、乗ってるわ。まあ3個目は殿下っていうヒントにしました。よく殿下って言われてますからね。はい、6対2ですよ。結構慣れてきましたね。ちょっとやばいですね。じゃあ次いきます。はい、最初のヒントは、はい、子供。お、子供ジャケットとかもいっぱいあるからな。子供ジャケットいっぱいあるけど、あれまだ赤ちゃんか、パッと思いつかないな。じゃあ次いってきますか、じゃあ。はい、はい、2個目のヒントです。紙幣。いや、あれですよね、何ですか、わかんない。何ですか、いや、わかりますよ。本当にあんなもの忘れるわけがないのにというところで忘れてるんですね。はいはい、そんな夢じゃないですかね。いやいや、わかる、わかります、わかります。さっき和洋さん、ちらっと子供というかっていう気はするけど、まあ、あ、まあ、そう言われたら僕もそんな気持ちがします。幼児でもいいかもしれないですね。そうですね。あー、はいはいはい、はい、どうぞ。ネバーマインド。はい、そうです、シルバーですね。あまあ、幼児でもよかってますね、赤ちゃんね。幼児、うん、そうですね。スメルスがずっと出てきて、もう全然もう一応もう一個のヒントが、ね、難しいですね。あれだな、難しい、仏教の、はい、用語の、すごい、はい、ネハンってニルバーンってですね。そうですね、なるほどね。はい、6点3です。縮めよう。一応、あの次じゃないですか、2、4、ローや次ね、一応最後の問題になっちゃうんですけど、あー、ステージあります。あるんですか。12問用意したんはしたんで、あ、全部和洋さん正解できんかったら、いけます。
じゃあ次槙尾さんが正解したら、はい、延長延長延長戦しましょうか。じゃあ、はい、じゃあ一応最後の方ですね、はい、一応、はい、で最初のヒントです。はい、最後、お最後、はいはい、レッド・イット・ビー。あー違いますね。あー、そういうことか。次いきますね。はい、で2個目のヒントです。はい、組曲。組曲、組曲をそのね、まあ、うん、これを英語こっちですね。俺にしか当たらないなという感じで。はい、じゃあ最後のヒントです。はい、横断歩道。ああ、それでいいんだ。そうなんですよ、分かったんですけど。じゃあ一応まひろさんお願いします。アビーロード。はい、そうです、アビーロードですね。最初の最初で結構近かった。そうなんですよ。まあリリース順といえば、まあ、レッド・イット・ビーなんですけどね、実質的な録音の最後というと、まあ、こっちになるんでしょうね。組曲って最後のやつですか。じゃあまずね、メドレーを、あ、メドレーのことか、日本語にしてみました。はい、ではこれでですね、10問終わりまして、正代さん6ポイント、槙尾さん4ポイントです。はい、一応10問の動画にしようかなと思ってたんですけど、あと残り2問もちょうどあるんですよね。これで2問槙尾さんが正解できるんであれば、うん、並んでパッていいって話になりますので。分かれるけど。じゃあエクストラステージへレッツゴーです。はい、行きましょう。はい、じゃあ最初のヒントです。果物。お、はいはいはい、次いきますね。はい、じゃあ2個目のヒントです。はい、黄色。ああ、はいはい、どうぞ。あれあれか、うん、あれなんですけど。分かるんですよ。はい、なんでそんなの忘れんだっていうものを今忘れてるんですよね。はい、同じなんですよ、タイトルと名前が。そうですね。ベルベットアンダーグラウンド&ニコ。はい、正解です。アンディ・ウォーホルのね、有名な絵がありましたね、バナナの。めっちゃ最後のヒントはもうあんまり嫌だったんですけど、果物っていうの絵ということで絵にしました。お、一番エンタメ的に面白い感じだったでしょ。はい、最後の最後。はい、あと1問です。いきます。はい、最初のヒントです。十字架。あれか。お、あー、でもすごい、え、来る。いや、でも僕のも、いや、あれのタイトルわかんないな。十字架だけじゃそのままでいいのかな。いや、違ったっけ、あれ名前が。次行きましょう。ですこれ日本に存在する漢字で最強に難しい漢字なんですよ。ちょっと待ってくださいね。この漢字書くの人生で初めて。はい、次2個目のヒントです。ドクロ。あー、いや、あれです、あれです。いいですか。はい、どうぞ。いや、え、タイトルが違うかもだけど、そしたら、ま、僕はもう負け確定なんですけど。はい、ガンズ&ローゼスのガンズ&ローゼス、はい、ではないんですよね。あー、でも確かに十字架だ。あ、でもファースト、うん、ファーストだね。あれのタイトル何。あー、あれのタイトルを言えばいいの。あ、おこぼれで、おこぼれで。正解だ、これは。おこぼれ正解しちゃうけど。どうぞ。おこぼれ正解していいんですか。はい、どうぞ。あれはアペタイト・フォー・ディストラクション。はい、正解です。そうだ。そうですね。ガンズのね、一番アップデートディストラクションでしたね。はい、最終結果として正代さん7ポイントの、はい、まひろさん5ポイントで正代さんの勝ちでした。あー、した。勝ったけど、最後、おこぼれなんで。おこぼれゴールでしたね、これね。はい。そして難易度的には、全然わかんないみたいな。そうです、なくいけたんじゃないですかね。うん、アルバムの名前を僕がちゃんと勉強してればいけたかもしれないですね。はい、そんな感じの、クイズでした。はい、こんなクイズ多分いくらでも作れると思いますしね、皆さんもよかったらやってみてください。はい、お二人のチャンネルでもですね、動画いろいろ上がっていきますので、こちらもよければご覧ください。はい、それでは今回もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。